ご神君一つ。神の教えも誠の道も知らぬ人の哀れさ。初めて聞いた神の教え、初めて知った誠の道。信心のなかった昔のことが悔やまれ、現在の道によって助かり、歓喜の中に私があり生活がある。この喜びがまだ知らぬ人たちの上にも願われるおかげをいただきてこそ、初めてこの見教えが分かったと言えよう。誠の道と誠の信心と、人間としてどうあるべきか。このお道を信心させていただく。その信心させていただく眼目というのでしょうか。やはり師匠が説かれるこのお道の眼目、それは先日もお話しさせていただきましたように、ご神徳をいただく。ご神徳をいただいておかげをいただく。おかげのいただき方にも神様にお願いをして、ただお願いをしていただくおかげ。神様がそれこそいやいやでもくださるおかげというのもあるようですね。それに対して師匠が教えてくださるおかげは、神様が喜んでくださるおかげ。それこそ和行によるおかげ。これは神様がいやいやくださるおかげ。ちょうど人が自分の喉に担当を突きつけて、神様おかげをくださらなければ自害しますといったような自分の身を痛めてのおかげのいただき方はそういうものだと。それに対してご神徳をいただいてからのおかげ、それは神様がそれこそこちらが願わずとも頼まずともおかげを授けてくださる。喜んでこの氏子が喜ぶことならばと神様が授けてくださるおかげだと。おかげのいただき方、おかげにもいろいろな種類、神様がおかげをくださる、そこにも神様のお心具合というのがあるのですね。ですからそうですね、私どもが誰かに何かを差し上げる、何か人からお願いをされる、そしてそれに応える。それでもいやいやする時もあれば、あちらから頼まれずともこちらから喜んでさせていただこうという時もありますね。それはやはり相手の方によるということでありましょうね。神様からそれこそこちらが頼まずともおかげを授けてくださるような、そういう私どもになりましょうというのですね。そのためにはまずはそのご神徳をいただく、そのためには誠の道を歩いていかなければならない。誠の信心をさせていただかなければならない。その誠の信心とはやはり神様のお心にかなう私どもにならせていただく。そこに目指しを置くということではないでしょうかね。神様から喜んでいただけれる私どもになる。これが師匠のもとで信心の稽古をさせていただいている私どもとしては、その神様に喜んでいただくあり方、
それは師匠が教えてくださる、やはり成り行きを尊び大切にする生き方、ここにもう集約されるように思いますね。私どもがそれこそ成り行きを尊び大切にさせていただく、そこに神様の願いも成就してくるわけですから、神様が喜ばれぬはずはない。反対に成り行きを問わずして、ただ私どもの願い事だけを、叶えてほしいことだけを願うようなあり方では、それは一時的にはおかげをくださるかもしれませんけれども、それでは神様がいやいやおかげをくださるようなおかげですから、長続きはしないように思いますね。どうでも成り行きを尊び大切にする中に、神様がそれこそおのずから授けてくださるようなおかげをいただいていきたいものですね。実は昨日はある方から、そのお仕事がうまくいっていないというような願い事がありましたが、これはそういう願いに触れさせていただくということは、神様がそのことを、その方のことを願えとおっしゃっておられる成り行きですね。ですからこれは神様がおかげを授けようとしておられる成り行きだと思いますね。人の難儀に接する、それはもうそこに神様がおかげを授けようとしておられるからこそ、その難儀に私どもが接しさせていただくということではないでしょうかね。神様がまさに願えとおっしゃっておられるような感じがいたします。そして願うからにはという精進がそこにまたいるのではないでしょうかね。それこそ願うからには成り行きを大切にします。我が心を目指しますというところではないでしょうかね。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。